ひらがなを積んでけ、先に上にたどり着いた方が勝ち。ということでですね、皆さん後ろを振り返ってください。何なんだこれは。なんとマグマが敷き詰められてるところがあります。そう、これ絶対熱いとかレベルじゃない。もう落ちたら落ちたらやばい、落ちたらやばい。ということでね、上にねゴールがあるので、先にですね、あの今プリちゃんが言ってくれたここから登って、あの2人で勝負をしてもらいまして、で今から例えば赤い果物は何かって言われたら、リンゴとかさくらんぼとか、できるだけね文字を長いのを上に積んでって、であそこのね原木のところにぴったり行ったら目の前のボタンを押して勝ちという。なるほど、わかるかな、大丈夫そうみんな。いける、大丈夫、みんなこれ語彙力試されるからね。そうだよ、ってことでね、今回はトーナメント式としまして、あきまぜ、プリチグ、あとケチャみたいな感じでございます。負けたらみんなその瞬間弓で撃たれて下のマグマに落ちて殺されるから気をつけてね。そうそう、危ないから気をつけて。準備はいいですか、二人とも。まあ、はい。でも熱い、やばいよここ。一番最初が一番やばいね。やばい、怖いんだけど。まあね、この企画はね、できるだけ言われたお題のね中で長い言葉をね積んでいかないといけないということなのでね。はい。頑張ってみてくださいということで、最初のお題、はい、俺から行かしていきます。はい。はい。ダラーン、はい。寿司のネタ。寿司ネタ。おお、広い、いい感じ。あ、結構いっぱいあるけどね。これはあるよ。その中で長い文字っていうのは、ね、これじゃね。あ、もうね、けど、まあ、すぐ出てきた。普通弓も飛んでくるから気づ、いや無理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 、今選んでるからね、無理だよ。さあ、ここで新ルールということでね、どちらかが置いたら10秒以内に置き始めないと、その時点で弓が放たれるということなので。うわー、怖い怖い、まずいぞ。頑張って、じゃあいきますよ、せーの、ポン。お、違うね。ポン、お、ポン、お、ポン、お、ポン、あれ、ポン、長い長い、ポン、はい。あれ、マジチー、ちょっと強くね。え、よくない、炙りすらも強いべ。炙り系はとりあえず炙っとけば可愛いんだけど、二人ともちょっとずるいよね。いや、でもいいですね。ずるいって。じゃあ続いてのお題、チグどうぞ。はい、はい、じゃあ白い食べ物。白い食べ物、白い食べ物、結構あるな。はい、もう決まりました。焦るよ。考えてるけど意外と長い。結構むずいな。おいしょ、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 松さん動きました。お、うどん。えい、さあここから10秒稼いでください。松さん、やばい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 。4、あれ、はい、いきます。ポン、ポン、ポン、起き始めました。ポン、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 ホワイトシチュー。強くね。あれ、マジチ。シチューってホワイトじゃないもん。いや、まあシチューもともとホワイトなんだけど、ホワイトシチューって言うよね。でホワイトシチューはあるからセーフ。あるの。あぶねー。え、もうあなたは勝ちでよくない？いや、まだこっからあるからね。マジか。まあぴったりつかないとダメなんだよ、アッキー。そうそうそう、最後ね、ぴったりだから。俺ゼロワンみたいなね。わかりやすい。わかりやすい。はい。え、これさ、過ぎ、もし過ぎたらもうアウト？普通に。過ぎた場合は、そのターンの1個前まで戻ってもらう、戻る感じかな。はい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 。じゃあ、あと、はい、次の題、どうぞ。じゃあ、6文字以上の果物。逆にね。おー、6文字もいいの？6文字も入ってますね。はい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 、はい、俺思いついた、俺思いついた。はや、じゃあ言ってごらん。バカ言うな、言っちゃいけない。お？お？お、マスクメロンか、これは。いきまーす。ポン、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 ポン。あ、同じのだ。あ、僕もドラゴンフルーツ。ジャッキーじゃん。待って、え、待って、近い近い、もう上。やばいやばいやばい。もうワンチャンこれ次のお題で行く可能性あるよ。行く行く、多分。ねえ。続いてのお題、じゃあケチャをどうぞ。黒い動物。黒い動物、黒い動 物、 黒い動物、まあまあまあ、動物、じゃあまえちゃん置いちゃいます。ポンポンポン、ごめんごめん、
れてますね。山田選手もカラスで。カラス。あいいね。厳しいんじゃない？時間的にね、まあここ一発でもいける距離で俺的に。なかなか長いな。行かせていただきますよ。アメリカ。はい。続いてのお題。緑の昆虫。おー、あー、いや待って、ワンチャンゴールするかもしれないけど足りないかもしれない。いきますよ。ではポン、いい選手、ポン、おポン、え、クリア、やばいやばい、ぴったしぴったし、やったー、最後緑のね、昆虫ということでカマキリでアッキー選手がちょっとぴったしゴール、やったー、結構圧倒的だったね。アッキー全員で打とうぜ、全員で。お疲れさまでした。マジキーあると思うなよ。せーの、やめてくれ、やめてくれ、地獄に落ちこいで。いすぎやろ、多分クリちゃんしか刺さってないかもしれない。全然当たってなかったけれど、俺ちょっとおもろいな、ちょっと D 入力したもん。自分で気使って落ちてくれたもん。ちょっと D 入力した、ありがとう。では第2回戦、プリちゃん VS チグちゃーん。やったー、助けて、助けて、助けて。結構自信ないな、チグなんか得意そうじゃん。確かに確かに、俺らが聞いたことない単語さ、え、なんとかかんとかかんとか知らないとか。あるあるある、ありそう、ありそう。まあ大丈夫よチグ、今日だけは高くいったらいつも見下ろされてるけど、プリちゃんのこと今回見下ろせる可能性あるからね。絶対見下ろすわ。じゃあ絶対に負けたくない、声高んない、声の高い、だって。じゃあ行きます。はい、野菜料理の名前。野菜料理、まあ野菜がメインっぽいなみたいな感じのやつ。これ勝ったわ。え、マジ、なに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 、さあ最初に置き始めた方から。あのね、長すぎて集めるのに時間がかかる。いいね、これちょっと変わるな。じゃあ2番みたいだから、プリが。ちょっと待って、ちょっと待って、はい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 、え、長くない？あー、どうこれ、長い長い長い。あ、でもちょっと待って待って、はいはいはい、カウント入ります。ピーマンの肉角になってます。最後最後、もういける、俺もいける。あ、じゃあチグちゃんも、まあピーマンの肉じゃない、もうなしでね。もう一個どこだ、なしなしなし、なしなの。あ、違う違う違う、チグちゃんがなし。あ、よかったよかった。え、これあれだよ、俺のインベントリーね、ピーマンの肉詰めでもうちょうどぴったしだもん。メロスケ、メロスケ、メロスケ、プリちゃん、プリちゃん、何、かわいい。ピーマン、ピーマンの肉詰め、ピーマンの肉詰め。あ、そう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 、よかったよかったよかった、よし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 、まだ勝ってるぞ。で、これケチ、チグちゃんのやつは何、これスープグラタンって書いてあるけど、あれあれあれ、何マカロニとかだよね、グラタンって。だから俺も想像もそうだな。あれでもグラタンに野菜を入れて、これもう勝ちじゃねえ。まあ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 、一発目だから待ってあげるよ。うん、さすがにね。そう、何になるんだ。まあそう、グラタンがね、あの、てか、あの、うん、文字数金がいいよ。じゃあチグちゃんグラタンスープということで、じゃあ次マゼチ。お題。待って、チグさん、なんかちょっと顔拗ねてない？チグ俺の方見て。拗ねてるわ。拗ねてるわ。ええからな、それ大丈夫。じゃあいきますよ。はいはいはい。じゃあ。ブルーな気持ち。なんで？もうそのゲームじゃけ、それもうゲームなんて。もうさ、雲まで行っちまうよそれ。違う、チグとかね、なんとかだった時のことです。ニコールさん勝ちだからこれ。じゃあ紫色の食べ物。あー、幅広い。紫色の食べ物、まあ何でもいいよ。言うて結構少ないイメージある。まあでも、確かに確かに、考えれば全然ある。あ、オッケー、そうなんだ、いけるわ。お、お、え、紫なんだ、紫。うわー、チグちゃん強いなこれ。あー、それ強いわ。チグさん見下ろしてるよ今。短いやつもね、ストックして負けないために。はい、まだ考える、まだ考える。10 9 8。うー、見下ろしてる。7 6。いや、マジでないわ。5。これでいくしかない。あ、
わぁ、お前セコ。セコくないよ。紫キャベツ。セコくないもん。やれな。ナスギにすりゃいいのに。チグさん、どうやら見えます。確かに、確かに。やっぱキツがいいですね。あれれれれ。言うてでも4マスぐらいだからまだまだ全然逆転のチャンスはあります。一旦ここでねピンチを演出しただけだ。さあ次はアットですね、はい、お願いします。昔の偉人の名前。むずっ。おー、うわパブロデコセオラシスパブロデコセオラシスパブロデコセオラシス。これね、俺聞きたいから今雲の上行っちゃうよ。めちゃくちゃ長いよ。この人でいきます。いやでもそんな出てこないよ長い人。俺もできてるから一旦ちょっとチグ見るか。あ、もう俺の方が早い。いきます。はい。待って。お。お。え？なんだ？なんだ？はい。俺の先祖。偉人ですよこれ。凡人やろ。お前。とんでもねえこと言う。とんでもねえな。これなし、これ。なしだろ。まあ。これは。まあでも。なしこれ。いやプリちゃんが思ってんならそれは俺らは否定できない。そうだよ。そうだよ。そうだよ。別に短いし。なんなら。いいのかよ。これで10文字だからってあれだけど。そうだね。全然短いし。はい、ゴー。あ、待って、ウニてんてんってどこにあるの？あ、ごめんなさい、ウニてんてんないかもしれない。あ、じゃあどうしよう、どうしよう。腕、腕、腕いいです。腕いいです。あー、はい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 。ダヴィンチ紫キャベツグラタン。めちゃくちゃまずそうだけど、プリのもプリでおもろい。途中で紫キャベツ。俺の先祖、ナスピーマンの肉詰め。マジかよ。俺の先祖、ナスピーマンの肉詰め。最悪じゃん。偉人どころじゃないなんだ。最悪だよ。ナスピーマンの肉詰めなんだから。オッケー。レオナルド・ダ・ヴィンチ。レオナルド・ダ・ヴィンチ。チグがあとちょっとストップしてジャンプ。お、あとこれ4文字か5文字でいっちゃいますか。難しいな。でまあ同点も狙えるぐらいの。次お題誰だっけ。次僕かな。あ、ケチチ。よし、長いの。大好きな食べ物。知らんわ。ダメだったら削らないといけないからね。そうだよ。そうだよ。俺だったらあれだなみたいなのも考えつつね。そうそう。あ、チグちゃん、釣り始めました。チグちゃんはお寿司を積んだということで。やべ、落ちちゃった。お、お、一気に追いついたんだ。本格定食。おお。ちなみに、それは僕、大好物です。おぉ。豚キャラなのに。ねえ、確かに4文字くらいじゃない。チグが多分2文字だから。あ、全然あるんじゃない。これスピード勝負じゃん、これ。はい、いきます。はい、せーの。お菓子の名前。お、あ、待って、あれだ、あれだ、あれしかない。さあ、どうなる。さあ、集めてやるよ、両者。なんだ、なんだ。さあ、さあ、さあ、お、どうなった。あ、目。あー、チグちゃんの勝利。チグちゃんの勝利。最後ちょっと差出ちゃったか。はい。みんな。はい。言い残すことはないか。やめてくれ。プリちゃんかわいそうかも。あれあれ。出てきた出てきた、なんか。プリちゃんがかわいそうだよ。お前が死ね。なんで。どうしたんじゃん。ではアット対ケチチ、はい、さあ勝つのはどっちか。ねーれん、はい、第1問といいますか、一番最初のお題。お、やばい、はい、早い早い。まあ最初ということで、まあ差もつきそうだなというお題持ってきました。韓国料理どうぞ。うわー、長いものもあるんでね、ちょっとね、これはね、韓国料理をね、食べてるか知ってるかの、ねえ、おもろいぞこれ。俺このお題やりたかった。俺10文字のあるよ。そうだ。ケチャグルメだからね。確かに。結構長いのあるぞ。いっぱい食べ物してるからね。最終戦だし。お、それはもう。おいしょ。あれ？違う。おお、いいねいいねいいね。カンジャンケジャン。え、やばいやばい。チーズダッカルビ、タッカルビだっけ？タッカルビ、タッカルビかな？まあどっちでもいい、どっちでもいいんだ。そうなんだ。ダム言うかも。あ、でもこれ二人ともいいんじゃない？いいね。マスさですね。そうだね。え、ちなみにマゼチのさ10文字って何？チェジャンポックンパ。何？おもろいんだけど。
言葉すぎるって。何それ。コンパ怖そうだ。必殺技わかんないんだけど。僕行きましょうか。はい、お願いします。マインクラフトのブロックの名前。おー、見るの禁止ってことね。俺だったら見るの禁止で。見るの禁止で。え、ちなみに、なんとかブロックのブロックは端折るよね。うん、オッケーオッケーオッケー。ブロックを端折るよね。え、でも意外に名前は知らなかったりするんだよな、正式名称とか。わかる。そうよ。まあでもね、マインクラフトを最近たくさんやった中でいろいろね、思い出せばあるのでは。あ、でもやばいのあるわ、今見たけど。え、あっきさ、E 開いてさ、左から3番目とかさ。あー、やばいわこれは。なんだなんだ、これわかる。これ左から3番目。あ、やばいわ。これやばい。来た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 。え、来た。これ系はやばい。なんだ。お、置いていきますね。早いな。お、これこれある、これある。え、ジャングル、ジャングル、待て、ジャングル、ジャングルはブロックじゃないな。違うな、バイオームですね。バイオーム。お、なんだ。お、来た来た来た、何。あ、もうブロックついてるよ。あ、そういうこと。そうそう、だから板材はブロックじゃなくて、そもそもブロックでついてる名前もダメなんだ。あ、いや、全部消す、全部消す。チーズ消えた、チーズ消えた。これどうだ。確かにストーンブロックそうだよな。これどう。確かにストーンブロック、レッドストーンはいいかも。ストーンブロックありかも。あ、ブラックストーン。あー、おー、すげー、あるね。ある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 。おー、めっちゃ高いじゃん。アットが今それダークだね。それでまさかまだいく。ストーンブロック、はい、待って待って、ブラックストーン、あれまだある。あー、やっぱりレッドストーンブロックだ。まあまあ、これは結構正式名称でブロック入ってるからありですね。お、追い抜いたんじゃないこれ。追い抜いた。ではでは、はいはいはい、マインクラフトの敵モブの名前。おお、敵モブ、敵です。ここでダメだ、全然長いの思いつかない。ねえ、もう最悪届いちゃうんじゃね。アットとか来た、届いてほしいな。ねえ、いっちゃっていいですか。いいよ、ケチいっちゃって。ほほおお、あ、おおお、ん、お、あ、でで、いないいない。はい。何ゾンビ？はい、ゾンビですね。待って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 、これ追加していいんだっけ？今のがまあガチじゃなければ。てな、嘘でだよね。うん。ねえ、ダジャレダジャレ。ここであとも、あとが。うん？うん？やばい、急がないと。ああ、過ぎちゃうじゃないこれ。ウィザースケルトントン、もしかして。ちょっと待って、トントンになってんだよな、下。トントンになってる、トントンになってるよ。ちょっと急に可愛くなった。そこでいいよ。ネザースケルトンかなこれ。あー、いたわ。うわ、村人ゾンビにするのちょっと賢いね。一応、まあギリ敵モブではあるから。どうだ。お、お、え、あー、うわー、2文字か。まあもう何でもいいね。来た来た来た。まあ次のお題が大切になるってことだね、これは。そうですね。お任せください。これちなみにエルダーガーディアンとか多分10文字ぐらい。うわ、やばいわ。確かに確かに。ガーディアン、ゴールじゃん。うわ、気持ちかっただろうな、それ言ったら。最後、はい、次が最後になりますかね、お題。はい、チク、どうぞ。それでは行かせていただきます。なんだ。芋を使った料理。芋を使った料理。え、無理じゃない？もう2文字無理だよな。無理じゃない？だってもう芋が2文字だもんね。なんとか芋になるもんね。コテッチとか無理だもんね。あー、惜しい。もうずっとアッキー見てこれを言おうって。いやー、怖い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 。チケちゃん、あ、来た来た来た。来ますね。なんだ？やめて、ケちゃん。おい、なに？呼んで呼んで。ジャガバター。おい、え、すごい。ちゃんとなんかこのゲームのなんかおもろさ発見した。え、すごい。いいですね。ナイス。さあ、ケチャップ VS、あとまさかのケチャップの勝ちということで。あ、やばいやばい、足場がどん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 削られてくる。このこれ知るんだ。じゃあ、あとはね、このまま足場をなくしてってどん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 落としていくよ。あと負けまで。怖いな、怖いな。運命が待ってるんだよ。怖い。いやいや、怖い。
怖すぎる、この集団。違う違う、え、でも俺ちくちゃん食べられるんでしょ、だってやだやだ、食べるよ、あんな残酷なお題出して、あんなとこにジャガバターが、やめて、熱いかなって。